人類の8割が知らない宇宙掃除機の正体。宇宙空間には壊れた人工衛星やロケットの破片など無数の宇宙ゴミが漂っている。それらは秒速7キロという猛スピードで飛び交い、わずか数センチでも現役の衛星や宇宙船に深刻な被害をもたらす恐れがある。この問題に対処するため、2024年新たなアプローチが登場した。まるで掃除機のように吸い取る機構である。このシステムは捕獲対象に接近し、空気の代わりに微粒子吸引装置を使ってデブリを集める構造となっている。吸引後は内部に閉じ込め、軌道から安全に離脱させる仕組みである。従来の網やアームでは対応が難しかった小型デブリにも有効であり、将来的には多機能型清掃衛星としての運用が期待されている。宇宙のゴミ屋が未来の宇宙開発の鍵を握っているのかもしれない。